どうもこんにちは。こんにちは。ナナちゃんです。七不思議の吉田桃です。大神信です。よろしくお願いします。お願いいたします。今回ですね、コラボ会なんですけども、はい、我々のですね、世代のビッグスター来ていただきました。はい。すいません、ちょっと変なテンションだと申し訳ないです。田代正史さんです。こんにちは。すいません、はじめまして。ありがとうございます。なんで出てくれたんですか。いやいやいや。正直言うと、はい、みんなに この番組見られてるってだけでも理由、はい、ありがとうございます単純な理由ありがとうございます。最初に言ってきます、田代さんのチャンネル登録してください、はい、ぜひお願いします。チャンネル登録をよろしくお願いします。本当に、まあ、始まってすぐ申し訳ないんですけど、はいはい、これ僕がコマーシャルやってる、はい、ヒロポンズっていうあのポンズ、知ってる、おうわすげえヒロポンズじゃん、はい、ああこれも ありがとうございます。あと一応流れなんですけど、はい、マーシーのお薬手帳、はい、いいですねいやこれ冗談で作ったらみんなが欲しい欲しいって言って、これは欲しいです。本当に使えるんだよこれ。あ、そうなんです、ね、使えるんですか。あのいや、あ、はいはい、だからこれ中身もふざけてて、はい、注射パスとか書いてあるんじゃ使うとかよく聞かれるんだけど違う違う普通のやつってちゃんとしてるんですね。ちゃんとしてる、うわ嬉しい、いただいていいんですね、ありがとうございます。あ、これは僕の、はい、あの子供のお薬手帳で使わせてもらってます。お前は使わないのかよ。すいません、じゃあいただきます。ありがとうございます。ありがとうございます。出た、これ僕はチャンネルで見させていただきました。これ、はいはいはい、最初、はい、これを俺のとこ送ってきたんだよ。はい、この会社の方が、なるほど。売ったけど送ってきたなと思ったら、ふざけんなこいつらと思ったんだけど、手紙が添えられてて。はい、このポン酢は、はい、障害者の人たちが一生懸命作っていました。そうなんですね。えっってなって、はい、で本当に美味しいんで一回食べてみてくださいって言って、食べたら本当に美味しいんだよ。一切酢を使ってなくて、はい、全部果汁で作ってあるんだよ。でなんかあ美味しいし、はい、障害者の人たちにちょっと役に立てればなと思って引き受けたら大バズって、最初はふざけんなお前この野郎とか反省してねえだろってすごかったんだけど、はい、あーなるほど、それがだんだんなんか通り越していって本当に美味しいです。すごい素敵です。ぜひ美味しいんで、ありがとうございます。いただきます。ヒロポンズって面白いですね。まあまあね、本当は作るのもすごいですよね。ヒーローって会社なんだよ。ああそうなんですか。でヒーローのポン酢で、はい、ヒーローポン酢を、はい、だったらもうヒロポン酢にしちゃおうってなってじゃあ CM 誰にするかってもうマッシュしかいないだろうってだからもうほらすごい挑戦的だよ、うまさ覚醒とか確かに、いやまあそうですよね。でも完全いじってますよね。もうだってねしょうがないだろしょうがないんですか。しょうがないよ、もうそれはもう、いや別に隠してもしょうがないっていう、ね、まあ人の役に立ってるわけだし素晴らしい。でこの間そのまま東に負けたんだよ、はいはいはい、これは兄さんあの注射器で入れるんですか、はい、っていうか違う普通に豆腐にかけたりするさ、これに足したりはしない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 。手つきやめろお前足すわけねえだろ何言ってんのお前お前が怖いわお化けよりもね、ありがとうございます。いや本当にあのもう最初にちょっと、はいはい、謝罪しておきます。僕ちょっと失礼なこと言っちゃうかもしれない、ね、本当にたまに飛び出すと思うんでNG ワードないからあ、ありがとうございます。これは嬉しいですね。いやでもうちのチャンネル怖い話をお持ちの方、体験された方が来ていただくこと多いんですけども、うんうん、やっぱこう芸能界長く、うん、おられる田代さんってこういろんな現場行かれるじゃないですか、はいはい、だからそういう場所とか、うん、もうテレビ局とか、うん、で霊感強いタレントさんとかも、うん、多々お会いしたことあるかと思うんですよ、はいはいはい、でそういった中で何か怖いお話いただけたらなと思ってるんですけども、はい、この話は、はい、実際になかった話なんだけど、なかったダメだろ、ダメだよな、ダメだよ、作り話ダメだよ、ダメです、ダメです、あった話を実際にあった話です、はい、お願いします、作り話であっても本当の手でやってます、わかりました、内臓バラってる、お前内臓バラってるから、いいのしたら、ダメだろお前らも、あった話を、あった話を、体験談をとかね、本当にあった話を、本当にありがとうございます、大丈夫だって志村さんと僕が、はい、番組で、はい、スタッフの中にすごい霊感強い人がいて、ね、はい、こんなこと言ってたらいいのかどうか分かんないですけど、はい、って俺のとこ来て、はい、いつもスタジオに
お母さんと女の子を連れた、はい、あの親子が見に来てるんですよって言うわ、はい、マジってなったら怖と思って、はい、確かに怖がりなんです、怖がりなんで、はいはい、マジって言って、はいはい、でそうなんですけど、はい、多分ファンだと思います、はい、なるほどね、だ不安だったらいいのかなと思うけど、え、どこら辺に行ってもいいのって言ったら、はい、ちょうどこのホリゾンのここら辺にいらっしゃいます、はい、見えないんだよ俺に、はいはい、でそんな話だけでも怖いのに、はい、でもねってえ、何って言ったら、はい、いつも逆さまなんですよって言うんだ、ってなって、でその子供がおかっぱで、はいはい、いつも大笑いしてるんですよこのスタジオでって笑ってるんですね、笑ってるんだよだから、はいはいはい、それも怖いなと思って、はい、受けてるわけですよね受けてるわけだから大ファンだと思いますなるほどなるほど、でもさ、はい、いつもスタジオにいいんだよねみたいな、そうですよね、うん、でそういう話があって、それは俺は見たことないんだけど、そのスタッフはいつも来てます、だからたまに今日来てるって言って、いらっしゃってますみたいな、あの全員で受けてるんですかね、なんか志村さんだけで受けてるとかって嫌ですよね、そうそうそう俺の立場ないじゃないか全体で受けてます、全体にしてくれよ、全体で受けてます、番組のファンだってことにしてくれよ、そうですよね、田代はいいっていうのやめてくれよ志村さんに会いたくて来てるみたいな、すごい、でも熱狂的なそれだけのファンが、そうそうそう、信じさえもなんか見に来てらっしゃいますっていうのを聞いたことあるんだけど、だなんか親子で見に来てるっていうのがやっぱなんかすごいリアルじゃないですか、大丈夫だってね、こう、もう全員、まあまあうん、ほんとみんな見てましたもん、僕たちも当然見てましたけれども、子供たちにすごい人気あったから、そうですよね、うん、僕だいぶ今テンション抑えてますけど、うん、めちゃくちゃ見てましたからね、やっぱり、ありがとうございます、僕も同じく知ってたよね、めっと僕今でも、YouTube で、YouTube で、はい、ヌーボーも食べてましたおい、出してきたねはい、いや、ヌーボーもそうだけど、昔俺、はい、パックンチョってコマーシャルやったんだパックンチョね、はい、食べてました、はい、もちろん覚えてます、その時のコマーシャルの時に、はい、俺が、あのコマーシャルで言ってた言葉が、はいはい、ますます世間をお騒がせって言ってたんだよ、はい、後にこんなに騒がせると思ってないでやってるから予言見たくなってるじゃん、そうそうそうだったらすごい予言だなと思って、自虐の切れがすごいですって切れ味がすごいですって、いやいや後にこんな騒がせると思ってないで言ってんのがすごいなと思って俺は、しかも騒がせたの1回じゃないですもんね、いやそういう話よ、ほんとすいません、ほんとすいません、皆さんのご存知の通り何回も騒がしてちょっとあとな、僕はでも俺はね、本当にその田代さんがその形になっても、うん、僕は本当にずっと田代さん頑張れって思ったんだよ、本当になんかね不思議なんだよ、はい、普通さこんなに裏切ると、はい、もうあいついいやってなるじゃん、はいはい、なんか知らないけど、はい、君みたいな人が多いんだよ、うん、なんか頑張れマーシーっていう人が、そうなんですよ、本当にもう裏ではマーシーって呼んでるんですけど、うん、いや本当にマーシー頑張れって思っちゃいませんやん、もちろんですよ、僕も本当に今抑えてないですけど、ないのかよ、いや抑えてないぐらい僕大丈夫だ、めちゃくちゃ見てたんですよ家族で、いやそうなんだ、月曜8時でしたよね、はい、夜、はい、あのもうパイのパイのパイの体操すごいねじいさんよばあさん呼んでもうずっと小学校4年生ぐらいでしたからパイのパイのパイのチンチロリン怖いでしょプリンプリンプリン、ブラブラの、ね、それ出してくるのなかなかすごいよ、いやいや見てます見てます、いや本当に僕ら40ぐらいなんですけど、この世代からすると、うん、もう大丈夫だって絶対見てたから、絶対見てた、これ同世代が多いですよ見てる方だから、いやマーシー来たって今なってるんで、なってる、はい、今チクビしたよ、いいですよ、これは手がそうですよ、チクビした場面にやった今絶対手出してたよな、画面ガーン行ったみたいな言ってましたけど、いやでも田代さんってこういろいろロケとかもね、うん、行かれるじゃないですか、うん、そういうロケ先とか、うん、僕ちょっと霊感あるんで、うん、たまに仕事で地方とか行くとこのホテル嫌だなとか、あるあるある、この現場嫌だなとかあるんですけど、あるある、あ、ありました、あの本日の中ではドン付きの部屋はまずいと、はい、たまるんだって、はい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 、そういうものが、はいで、いや、ドンツキのに俺が当たってないようにっていつも思うんだけど、ドンツキの時があるんだよ、はいはいはい、あります、で、ある時、はい、すっげえなんか居心地悪いんだよ、はい、で、なんか絵もなんかずっと見てると気持ち悪いっていうか、なんかバランスが悪いっていうのか、はいはいはい、ちょっと曲がってるし曲がってるし、で、何気なく、はい、
なんだこの嫌だなと思って、はい、直そうと思って、はい、こういうのやった時ちょっとグラグラしてるからちょっと裏側こうやって見たら、はい、オフだってなった。まずい部屋止まっちゃったなって、フロントに、はい、ちょっと部屋変えてもらっていいですかねって言ったら、はいはいはい、いや今ただいま満室でございましてって言って、ちょっと怖いですね。それで、あのバンドの時だったから、シャネルの、はいはい、朝方、はいはい、ドラム叩く音がパタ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 ってずっと聞こえてるから、はいはいはい、な朝から練習しやがってうちのバンドのやつがと思って、はいはい、まあ、いかにしろって、はいはいはい、4,5 時間に、はい、いや僕叩いてないですって言うんだよ。で、え、だってドラムの中パタパタって練習してなかったって言ったら、してないですって言って、はいはい、でその前日っていうか夜、はい、そこのホテルの、ボタン自分の部屋を押したら、はい、通り過ぎてってすごい上の階に止まったんだよ。ほうほう。ガーッて開いたら全部電気消えてんだよ。へえ、おかしいですよね。おかしいんだよ。ほんで、あれなんでここの部屋で、あの階だけ何も電気ついてないんだろうと思って、その後俺食事行く時にそこのホテルの前をこうやって通って、はい、高速みたいなのこうやって大阪だったんだけど、はい、乗った時にそこの階見たら、そこの全部電気ついてるの、そこの階だけ電気消えてるの。何のフロアなんですかね、そこっていうの。だからなんか、はい、多分なんか昔にあって、うん、ここは使わない方がいいっていうことなの。でもそこの階に止まって開くんだよ。うわー、なんなんだろう、だから呼ばれてるっていうか、気持ち悪いってなってすぐにまた下降りて、まあそういうこともあったりとか、そういうことあるんだけど、はい、今日はそういうんじゃなくて、はい、いや、もしかしたら2人知ってるかもしれないけど、はい、それいろんな中国行ったらいろんな人たちと会うじゃない、はい、その人から聞いた話なんだけど、はい、ありがとうございます、うん、はい、あのニューヨークで、はいはい、あのコンテストがあって、はい、1枚の白い紙に天国と地獄を表しなさいって、はい、うん、はい、そのコンテストがあって、はい、でいろんな作品が送られてきて、はい、中には自分の手首を切って、はい、その紙に貼り付けて自分の血で地獄を表したりとか、はあ、そういう人たちがいろんな応募してきたのに、はい、あの優勝したのは一枚の白い紙でしたっていう、はい、でちょっと紙で俺のカバンの中にちょっとハサミあるから、はい、はい、知らないのか、知らないのね、はい、はい、で、一枚の白い紙の紙飛行機でしたと、はい、はい、まあ、いろんな紙飛行機の乗り方あるんだろうけど、はいはい、俺が習ったのはこの紙飛行機なんです、はい、はい、あの、はい、僕たまに手振りますけど安心してください、はいはいこれ、触れてる時が大丈夫なんですか。そうなんだよ、よくしてんな、お前よくしてんだよ、みんなね、触れていいけど大丈夫ですかって疑わないと逆なんですよ、皆さん大丈夫なんですよ禁断症状の時ですから、これやってない時ですから、だから俺、今日なんでお前らしいんだよ、今日、田代さんがスッて入ってきたらどうしようと思ったんですよ、やってるってもう、そこから飲む時も、うーん、触れてるからよく知ってるね、お前、いいね、すげえ見てんすか、田代さん、いいね、いただきましたじゃん、いいね、いただいてるよ、田代さんからね、この、はい、折ったこの紙飛行機、はい、これが優勝作品だったと、はい、ここに紙が添えられてて、はい、ニューヨーク発、200何便、はい、飛び立った後に、はい、うん、エンジンが故障して、はい、墜落しましたと、はい、ね、でも生死を分けたのは、このニューヨーク難民の飛行機があるとしたら、生死を分けたのはこの真ん中の線でしたと。ほう。で、その真ん中の線切るじゃないか。はい。ね。はい。で、これバラバラになるでしょ。はい。で、落ちたから飛行機もバラバラになりましたと。なりましたと。はい。でも、生死を分けたのはその真ん中の線でしたと。はい。半分の人たちが助かりましたと。はい。この残骸を集めると。はい。はい、ヘルっていう字になる。おー、地獄っていうのは、お前は、まあ、向こうに見えるように今やってるんで、はい、で、L ですね、 L、ヘル、地獄になりました。いや、天国はどうやって表したんでしょうかって、残りのやつを広げると、
なんと10時間。おお、素晴らしい話です。これそうですね。すごいですね。小学もあり、はい、すごい考えた人。いや、そうですね。でしょ。へえ。天国と地獄を一枚の紙で飛行機を折って表したって話を俺知ってみて。すごいな、この人考えた人。これはすごいですね、本当に。これ作った人何回もやったんですかね。どうだろうな、ああ これどうなるかみたいな。偶然なのか分かんないけど、偶然できますかねこれっていうのは。紙飛行機をね半分に切ってみようっていう考え方もな、発想がまず発想があって、しかも天国と地獄になるってことが、はい、俺そういう気ですごいなこの考えた人だと思って、はいはい、あの怖いっていうよりも、まあ、感動っていうか、まあ、そうですね、まあ、不思議ですね。でもある意味怖いっていうか、はい、ね、その話の流れもそうだし、うん、そうですね、ね、精神を上げたのは一本の線でしたっていうのもすごいし、はい、で同じそっちから聞いた話で、はい、京都の方で、はい、ラブホテルで、ラブホテルで、うん、殺人事件がありました、はいはい、でもそれは殺人をこう隠して、はい、あのお客さん入んなくなるから、はい、うん、黙って営業してた部屋に、はい、その殺人事件があった部屋に入ったカップルから聞いた話ですと、はい、で、うん、まあ男だったらさ、はい、あまあ、はい、大体上に乗ってもらうのって結構、はい、はい、いいじゃない、はい、ね、いいですね、うん、はい、いや僕も大好きです、うん、そうだよね、まあ、はい、うん、上に乗らすか後ろからか、なんか、まあ、やかましいわすいません、やらしいことになるとスイッチがちょっと入ってしまう、スイッチ入んじゃねえよ、すいません、じゃあ男がこう寝るだろ、はい、そうですね、ベッドがあって、はい、女性がこう上に乗る、はいはい、で女性がこう動くよね、はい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 、動きづらいよね、人の人、はい、ですごい激しい女性だったし、はいはいはい、でってやられて、はい、まあ、もちろんベッドもこうなるよね、はい、はい、揺れますね、はい、揺れるよね、はい、で、激しいなこいつと思ってチラッてこうやってベッドの向こう側を見たら、はいはい、ベッドの揺れ流して女の顔がこうやって出てくるんだって。怖っ、怖いだろめちゃくちゃ怖いじゃないですか。うえーっと思ってその人が、はいはい、うわってどけて、はいはいはい、なんだって起きようとしたらその顔がシュッて窓の方に飛んで消えたんだって。それは後で聞いたら殺人事件があったら、はい、女の子が殺された部屋で、怖っ、すごいっすね。そういう話も聞いたことあるし、本当に いろんな話田島さんご存知というか、ね、いろいろ入ってくるんですか、そういう怖い話というか自然と、自然とね、あとそういう番組もやってたし、そうだ田代さん、怖い上から蛇がバーン落ちてきたりとか、はいはい、首がバーンって落ちてきたりで、はい、バーンってなったりする番組たくさんやってたから、はい、そういう中でこう取り上げられたやつもあるし、へえ、あともう一個怖い話は、ありがとうございます。あの雨の日にタクシーの運転手さんが、はいはい、雨にずぶ濡れの女の人に乗せました、はいはい、青山墓地行ってください、はいはい、よくある話、はいはい、ありますね。で、なんかやだなと思いながら、はい、運転手さんが青山墓地着きました、はいはい、したらシートがびっしょりになって、はいはいはい、ね、はいはい、どうなってるかっていうと、はいはい、運転手がいなくなっちゃうんだよ。運転手が消えてたらしいんだよ。怖っと思ったら、なんすか、え、感情が揺さぶられてたから運転手がって、なんで動いてたんですか。だから怖っと思ってたら、いや、なんか、あの客が消えてる以上に怖いじゃん。いや、怖いです、意味が分かんない。いやいや、俺も意味分かんなかったんだけど運転手いないで、ザッザッチキさんだって。そうなんだ、そうですよね。そんな話は枝豆にしたんだよ、はい、だから、じゃあ僕も知ってますって言って、流れ全部一緒なんだけど、はい、車がなくなってたんだよ、はい、いや、俺でいいじゃないか、だからいやいや、どうやってしちゃうんだよ、二人は幻覚じゃないですか、俺もそんな幻覚言うのもそれで言ったわけじゃないですよ、ダメですよね、ダメだよ、ダメだよ、今そういうのでも幻覚ダメだよ俺がなんか変な人に思われる今回ですね、田代さんにこう怖い話していただきましたけど、はい、僕らのもう一つのチャンネルでありましてですね、うん、そちらのシャレになれない裏の話という、うん、はい、そちらのチャンネルの方でもっと田代さんの裏のディープなお話をしていただく、芸能界の裏みたいなことでいいんだよね。あ、いいんですか、いいんですか、ちょっとピー入れてもらおうかなと思ってぜひ楽しみに、めちゃくちゃ楽しみ、めっちゃ聞きたいです、それは、はい、いや、俺ももうちょっと芸能界痛いんでいっぱいあるんだよ、ずっといてください、痛くてしょうがないんだけどちょっとね、芸能界消える恐れがあるから怖いですけどね、怖いんだけど、はい、
まあ、当たり障りないところで、わかりました。今回コラボでございますので、田代さんのチャンネルの方でですね、我々怖い話させていただいております。はい、総合でチャンネル登録してください。よろしくお願いします。ということで、一旦締めさせていただきます。今回のゲストは田代正史さんでした。どうもありがとうございました。どうも皆さん、動画をご視聴いただきまして、どうも皆さん、ちょっと待ってくださいね。皆さんこんばんは、七不思議です。本日も動画の方をご視聴いただきましてありがとうございました。チャンネル登録をですね、はい、動画見てるけどしてないよっていう方が結構いらっしゃるので、ぜひ、はい、チャンネル登録お願いしますと、お願いしましたね、訴えかけたところですね、なんとでもさん、これね、3000人も増えました。うわー、そう、すごい大きいリアクション。あー、そんなに大きくなくていい。そこまで驚かなくて大丈夫なんですけれども、本当にそれが人数増えましたので、まだチャンネル登録してないよ。どうしたの、何かが落ちたよね。チャンネル登録してないよっていう方、またチャンネル登録お願いします。僕たちは100万人を目指しています。目指せ100万人、七不思議のチャンネルを今登録だ。え、落ちてるだろ、これもう。